まあそれは今までやってきたことと変わらず、その土地の生産者さんをフィーチャーしてストレートにシンプルにこう紹介、素材を通して料理を通して紹介するっていうことをまあ今まではレストランという形でずっとしてきたんですけど、もうちょっとよりカジュアルにいろんな方に知ってもらえるチャレンジをしてみたいなという考えで、今回はこうカフェで、まあ僕にとってこう函館は、まあ今農業をはじめ一次産業がかなり高齢化して、どんどんこう消えていってしまっている文化が多い中で、この函館の場合は30代から40代の次の世代の人たちがすごく中心になって、もうすでに10年ぐらい活躍してるんですよね。もうその次のバトンの土台ができてきていて、まあ、やっぱりそれはすごく日本はじめ世界にとってはこう希望かなと思うので、なんかそういう、こう一次産業をもうこれからも絶えないようにこうつないでいけるようなグループが生まれていく気がするので、まあ、そこが函館のちょっとすごく特徴かもしれないですね。まあ、シェフとして定義する上質とは何ですか？そうですね、その土地を体の中で体感としてこうなんか分かんないですけど、触れたり口に入った時にそのエネルギーを高く感じるものですかね。自分にとってはこう上質な素材をいかにお客さんにストレートに伝えるかっていうことだと思うので、まあその僕がこのトマトを例えばすごく手を加えて美味しい料理にして、その料理が美味しかったって記憶に残ってもらうよりも、もうどれだけ自分がそこに主張をせずに、このと最後にこのお客さんがこのトマトがあのトマト美味しかったって記憶に残ってくれたら、すごく自分はいい仕事ができたなと思えるので、まあ、いかにそのどれだけいいものであるかっていうことをストレートに自分の主張なく伝えることが自分のにとっての仕事かもしれないですね。